こんにちは。今日も来ます。意識低い系普段着物リハルです。今日は7月の26日の火曜日です。はい、昨日はねもう灼熱地獄だったんですけど、今日はなんか昨日のね夕方ぐらいから雨が降り出して、で、まあ、夜も降って今日も降ってるみたいな、そういうお天気です。なので湿気は感じるんですけど、気温はねだいぶ下がってるのかなっていう感じです。なので部屋の中でエアコンをつけると非常に快適な感じになって嬉しいなという、そういう感じですね。で、今日はね、そう、本当は仕事に行く予定だったんですけど、急遽ねちょっと仕事がお休みになって一日フリーダムになったということで、はい、もう浴衣で家の中で楽しくくつろごう、遊ぼうという、そういう日にしようかなと思います。はい、で私はね何をするかって言ったら、もちろんゲームです。ゲームはい、今日まあ仕事があると思って、昨日とか週の別の日にやらなきゃいけない事柄、仕事も含めて家のこととか、まあ、主婦としての仕事みたいなのは分散させて置いてあったので、今日はね本当にゆっくりできゆっくりっていうか仕事だけをするつもりだったんですよ。でその仕事もなくなったので、じゃあやり残しておいた他の家のことをやろうとはもちろんならずそう、そこがねリハルの意識低いポイントなんですけど、フリーダムになったのでもう遊ぼうということになりまして、でその前にねちょっと着替えをしようということで浴衣を着ようっていう感じですね。そう、なんであえて着替えるかって言ったら、それは姿勢を良くするため姿勢を良くするというよりは足腰、腰ですね、主に腰を守るためです。ゲームをするってなると、こう椅子に座って、まあ、コントローラー持つとか、私は今日任天堂 3DS で遊びたいゲームがあるのでそれをやるつもりなんですけど、そうするとねこうなったりとか、あともうソファーの上に足を上げちゃったりとか、なんかあぐらでなんかこう腰がとにかくねこういう感じになっちゃなって座ってるみたいな状態になりがちなんですよ。私は特にね足癖が悪いので、人が見ていないところでも平気でねなんかこう椅子の上に足を上げたがるような、そういうタイプの、そう、なんかよろしくない癖だなと思いつつ、そう、見た目もよろしくないけど本当にこれは腰に悪いなっていうのをこの年になってかなり実感し始めているので、そうなんですよ。なので今日はちゃんと伊達締めと帯までしようというふうに思っております。そう、本当にね家の中で家事をやるとか外に出る予定がないんだったら、もうね伊達締めだけとか、むしろ伊達締めすらせずにもうこの格好で、だいたい浴衣って木綿とかあさりできてるから、こうしとけばひっついてあんまりなんていうの、不便はないんですよ。なんなら別に多少こうはだけてきたところで家の中だから見てる人はいないし直せばいいんですけど、そういう感じで普段なら過ごすところをあえて今日は伊達締めと帯をしたい、家の外に出る予定がなくてもそういう日もありますよということで、そう、伊達締め帯と帯をすることによって腰をしっかり支える、あとはこう座った時に足がこうね、まあ、これは着物浴衣を着てる時はいつでもそうなんですけど、足がこう開きにくくなる、もしくは組みにくくなる、そういうね効果を狙っております。これがねスウェットジャージみたいな本当に体の思うままにさせてくれる洋服だと、足はパッカーンって開くし、膝は立て放題だし、足も組み放題だし、腰は曲げ放題だし、それはそれで楽、その時は楽かもしれないんですけど、最終的に行き着く先は腰痛だったりとか、まあなんか体にとってよろしくないわけなんですよね。ただそれが分かっててもその場の楽さに流されるっていうのが人間の常だと思うんですよ。なのであえてそれをちょっとね支えてあげて、帯とか腰紐とか、まあ、伊達締めも若干かな、することによって快適なゲーム時間を楽しもうっていうそういうあれですね。おそらくこの動画のタイトルはなんか座る時間が多い日にはあえて帯をしますみたいな、なんかそういう名前にするつもりで今動画撮ってるんですけど、そう、在宅ワークとかじゃなくてもう全然遊んでますっていう、そんな日ですね今日は。というわけで
着替えるんですけど、まず着てるのがこれ、非常にお気に入りなんですが、雪がね、いかんせんちょっとこうしたらいいか、はい、雪が長い、長くてちょっと暑苦しいかなっていう、そういう有松なるみ絞りの浴衣なんですけど、まあ、なんでこの浴衣を買ったかって見ればわかると思うんですが、まあ、千鳥が可愛いんですよ。わかりますかね。わかるね。こことかね、こことかね、いっぱい千鳥が泳いでて、しかもなんかね、この生地の染めがなんて言うんだろう、水彩画みたいな、なんかふんわりとした、なんかちょっと滲んだような雰囲気の染めになってて、そういうなんかポワーンとした色合いもね、非常に気に入ってて、なんかね、まあ非常に気に入ってるんですよね。そう、そんな感じなんですけど、ちょっと照明をね、照明の位置をちょっと変えたんですけど、うまいことなんかちょっと強いのかな、よくわかんない、まあいいや、こんな感じです。はい、そう、このね、絞りの浴衣、身丈はまあそんなもんかなっていう感じ。身幅もまあ多少でかいんだけど、身丈もでかいかな。おはしょりがここまであるから大きいのかな。なんかね、だんだん最近マイサイズがわからなくなってきてるっていう、なんかね、そういう現象が起こってるんですけど、そうなんだよね。身丈をもうちょっと短くてもいいのかな。おはしょり長いよね。うーんとか思いながらね。まあまあいいや。とにかく雪丈が長くて、身幅もちょっと大きいけど、まあこの浴衣に関してはそんなに絞りの凹凸が激しいわけではなく、で絞り、有松なるみ絞りのなんか生地って結構ねふわっとしてるんですけど、生地だけの話でいくと割と薄いんですよ。結構ね透けるんじゃないかってぐらい薄いので、なので身幅が広すぎてもそんなにね薄いから気にならんっていうのがありますね。雪は直したいし、どうせ雪直すんだったら身幅もちょうどよくしたいなってことは、身丈もちょうどよくしたいなとか思って、そうなってくるととんでもない大工事になっちゃうから何もしてなくって、ハンガーに吊ってあったっていう状態なんですけど、こうやって着てみるとそんなね別に着づらいってこともないし、まあ、雪は長いな浴衣にしてはっていう気もするけど、でもなんかそんなとこまで普通見てないし、結局は自分が気にするか気にしないかっていう話だと思うので、うん、だったらまあこれでもうしばらく楽しめばいいかなっていう気はしますね。大きいものを小さく直すのはある程度その着物浴衣着込んだ後に洗濯繰り返して、まあなんか見えてる色となんかこうめくったところの色が違うみたいな話になったとしても、別に大きいのを縮めるのはそんなになんていうの、その生地が悪くなっててできませんみたいな話ってほとんどないはずなので、このままね直すのを待つのにずっと引っ掛けておくくらいだったら、たくさんこのままでも着て楽しもうっていう風に結論に至った。まあそういう感じですね。本当にね可愛いんですよこれ。なんか家の中だけで着るのもったいないよね。きっとこれはお出かけにするのにぜひ着てあげたい、そんな感じの絞りだと思うんだよね。袖はね多分ちょっと長いんじゃないかな、これわかんないけど、なんか確かね買った時にそういう風に書いてあった気がする。まあともかくね、この千鳥が可愛すぎてサイズがね着れないことはないけど、なんか直したいっていう感じなのにもかかわらず普通に買ってしまったっていう、なんかねそういうあれです。でも全然着れてるから良しとしましょう。はい、そんなわけで縦締めして帯してっていう感じにします。今ねこの襟元をこの三角上げでおはしょりで整えたのと、襟元を整えておりました。このなんかね絞りの浴衣って本当に滑らないんですよ。一回この決めた襟元で決めた後になんかちょっとこう押し付けて押し当てて布をこうね押しておけば、それでもうなんかね張り付いて動かなくなるっていう、そういうなんか性質が強いのをねすごく感じてます。まあ、全ての浴衣に言えることかはわからないんですけど、
よいしょ。それにしてもね、本当にずれないなっていうのは、いくつか別の素材の浴衣と着て比べた時に強く感じましたね。同じ木綿でも、木綿とか綿朝とか、まあ、これは木綿だから木綿の着物、コーマジンの浴衣とかと比べても本当にね、張り付いて取れない。で、これは着付け、自分で着物を着るっていうところでは、そうね、長所になりうるとは思ってます。逆に滑りやすい正絹の着物でお稽古されてた方は着にくいって感じるらしいんですけど、私はあの木綿とか普段着から入った方なので着やすいなというふうに思っております。もう貼ったらくっつくみたいな、そういう手軽さがねありますよね。ただそれゆえに欠点があるとしたら、まあ、裾さばきは最悪ですね。こう足しっかりこう着物巻いてその状態でなんか大股で開こうと思うとうってなるんですよ。あんまり強くやると縫い目に負担かかってビーっていったりとか、もう本当にね運が悪かったら布ごといったりとか、自分がね足がもつれて転ぶとか、そういうことも結構あるので気をつけてください。気をつけるっていうかね、あの私よくこういう絞りの浴衣であの歩くってなった時は、股割りをもうちょっとなんかこうマイルドにした感じ、上を持ち上げて下前をねこうやっておくんですよ。で残りの上前をちゃんとかぶせ直しておけばだいぶあの動くようになるので、まあそういう工夫とかをされて、あの裾さばきの良くないっていう、まあ、欠点といえば欠点を補ってあげるといいかと思います。あとね、畳む時に超畳みにくい私あの立ったまま途中まで畳んで、で仕上げの畳みを畳むのを床でやるっていう感じで、普段着物はね畳んいつも畳んでるんですけど、それをねこの絞りの着物っていうか浴衣でやろうとすると、あの本当にね畳めないんですよ。ひっついてこう立った状態でねこう組とあの身頃を揃えてっていう作業が本当にやりにくくて大変な気がしてますね。まあ、それぐらいですかね。欠点を挙げるとしたらそんな感じ、その張り付いて動かなくなるっていうこの生地の特性のね、長所として捉えれば長所になるし、短所として捉えれば短所になるし、まあ、人間と一緒ですよはい。で今回この足を開きにくくするっていう短所といえば短所、この裾さばきが悪いっていう短所をね、今回はもうフルに生かして座っている時に足を揃えておきたいっていう、でもあのしんどい思いしてグッと閉じてるのはしんどいからできないので、まあ、できないこともないんだろうけど、な人間ってやっぱ特に私は低気に流れるタイプなのでそう、なんか勝手にねなんかほっとくとパッカーンってなっちゃうんですよね、家の中で。しかもゲームに集中したいみたいな時とかはね、なんかゲームじゃなくてもこう物を書いてる時とかもだんだんねなんか姿勢がひどくなってくんですよ。絶対腰に悪いと分かってるし、体にも悪いし、やりやすいわけでもないのになぜかね姿勢がどんどん崩れていってしまうので、何なんだろうねこれ、なんか良くないのかな、こうなんか骨盤がどうこうとか、こなんか骨が背骨がなんとかみたいな、なんかそういうの調べてちょっとやったらいいんかなとか思うんですけど、まあ、ともかく姿勢が悪すぎるので、ある意味ね正しい姿勢に矯正するための器具として浴衣を巻きました。であと帯ですね、帯どうしようかな、ちょっととりあえず片付けようかな、よいしょ。よくしょ。これはね昨日巻いてた帯で、まあ、今日もこれにしてもいいんだけど家の中だし、ただまあ1日巻いたから1回休みにするかと思ったり思わなかったり、よいしょ、一旦休みにしようかなこの子はね。よいしょ。で今日はねもう家の中から出ないつもりだから、あえてシャノ帯をしなくてもエアコンかかってるし大丈夫だと思うので、一重の帯にしようかなというふうに思っております。OK。
綺麗に揃えて巻くのって難しいね。綺麗に揃えて巻く必要もないんだけどね、帯片付けるのに。別にある程度それなりに巻いてあればそれでいいやって思うんですけど、まあ動画の前だしちょっと綺麗にしとくかみたいな、そういうあれですね。言うほど綺麗でもないんですけど、よいしょ。はい、でシャーの帯をしまって、一重の帯これにしようかな。なんかこの浴衣やっぱりお出かけ着として着てあげたい、そんな可愛い浴衣なので、帯もね、ちょっと花火大会チックな、っていうかめっちゃ花火打ち上がってる、そんな帯にします。あ、だいぶ縦締めが緩んできてるね。緩んでもすぐやり直せるっていうのがいいとこだよね。このね、結び目のない縦締め本当に気に入ってます。シャの縦締めって本当ね、結ぶとごつくなっちゃうので、どうしたもんかなって思ってたんですけど、本当にね、巻くだけでいいわこれで。も帯しちゃえばそんなに縦締め緩くてもね平気なので、帯から出てきさえしなければ。特に今日はもうずっと家で過ごすから、縦締めが正直出てこようがなんだろうがいいっていう感じで。この帯はね、おそらくこっちの面が表だという想定で作られてるんですけど、私の完全な好みでこのね、青い方を表にしてかがってあるっていう、そういう感じです。片織りの一重の帯なので非常にパリッとしてて、締めやすくて緩みにくくて、形も綺麗にこうパリッと張りがあって素晴らしいですね。よいしょ。最近私はあの矢の字結びは矢の字結びなんですけど、垂れ先か、垂れを折って長さ調整するんじゃなくて、手をこうやって折り返して長さ調整するっていうやり方をすることが多いですね。薄い帯だとそっちの方が綺麗に決まる気がして、この手先がね一重だと、まあ、博多の帯とかでもペラッと一枚だけだとタローンってこうなっちゃうことが多いんですけど、こうやってね折り返しといてあげるとそれだけでシャキッとしてくれるので、いい感じになるんじゃないかなと思います。よいしょ。結構着物と帯の色が似てて、この合わせ方は失敗だったかもしれない。まあいいや。よいしょ。まあ、こんな感じでね、本当にゆるゆるなんですけど、あんまりね胃の調子がずっとよろしくないから、ギュッと締めてきっちりするっていうのはあんまりしたくなくて、で昨日なんかはね、本当に昨日はでも帯したのか、長襦袢を後輪ベルトだけで着るぐらいのあんまり締めたくない具合だったので、今日もね本当にそんな感じで、縦締めも帯もゆるゆるで、本当に巻いてあるだけっていう、締めるっていうよりはね巻いてあるだけっていう状態なんですけど、こんだけ空いてれば締め感もなくて、まあ、普通に動けるぐらいの日の私の胃袋的には全然9大点大丈夫って感じですね。もうちょっと締めるとやっぱしんどいだろうなっていう気はしてくる、胃に当たってね。けどこれだとね結び目もなくてすごい快適ですね。はい、そんなわけで今日はこの格好でなんかね、勉強するでもなく仕事をするでもなくゲームをして遊びたいなと思います。いいよね、夏休みだしそういう日があってもね、いいでしょ。
ね、本当は仕事するつもりだったもん今日は。てか仕事の予定が入ってたんだもん。でもそれがね急遽なくなったからいいんですわこれで。そうそうそう意識低いんでね、やるべきことがなくなったら他のやるべきことを代わりに持ってくるなんて、そんなね素晴らしいことはしません。遊びます、遊ばしてください。でこの浴衣は非常に可愛いっていう、あ、着れてよかったな、でも本当によかったなっていうか、別に取り出して着るだけの話なので、なんかないんだけど、そういう特別にこれで出かけるとかじゃないんですけど、それでもねやっぱりなんかこう着る、なんていうの、持ってるもののお気に入りのものを着る喜びっていうのはね、家の中だろうが外だろうがありますね。ちょっとやっぱおはしょりって、このおはしょりって長いのかな、わかんない、なんかこれぐらいの方が確かに足が長く見えてすっきりする気はするんだけど、安定感的にはこれぐらいあった方がなんか安心感と安定感が得られる気はするんだよね。まああんまり気にせずに、どうせ今日は家の中だし、外に出るにしてもねあんま気にせずにいようと思います。なんかね、なんだっけ、おはしょりって人差し指1本分だっけ、あ、それで言ったらちょうどじゃない、これちょっと長いか、ちょっと長いけど、だいたい人差し指1本分じゃない、知らないけど、まあ、なんかよくわかんないんですけど、あれ垂れ先の長さだっけ人差し指をね、着付けをちゃんとした教室で習ってない、しかもちゃんとそのなんていうの、本とか YouTube の動画とかで覚えたんだけど、そういう細かいところを学ぶ気があんまりなかったっていう学んでない証拠だよね。なんかそういう細かいところをね学んでないからこういうことになってるっていう感じなんですけど、はい、なんかね知ってる方がいたら教えてください。おはしょりは何センチが適切とされているのでしょうか。まあ多分知ったところで変わらないと思うんですけどはい、意識低くやってるんで本当その程度のものですわ。そんな感じでね、はい、いい加減ゲームしたいんでここら辺にしておきます。本日もご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価ボタンとチャンネル登録をお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。